ちゃ以上ぽちゃぽちゃ花ざおとなしいね。でもあれだね、よく爪研ぎしてるから壁紙でそんなに爪は伸びてない。そんな伸びてないな。こっちはそんな伸びてなかった。こちら雪だよ、こちら。あ、ミーがすごい雪気にしてる。不思議だね。